一安滝沢高校と一安保一の教育講座か、教育講座かだね。黄色ってか緑っていうか、黄色い花だね。で、こっちが大島桜が白いね。大島桜。白い大島桜。普通の桜か。でもなんか緑っぽいな。こっちは結構、ほとんど教育講座なのかな。わかんないけど。